ねんねちゃんだよ。ねまたあとねねあと3時間後起きる？ 2、3時間後だね。かわいい。何回くらい起きるの？何回だろう、3時間。あ、くしゃみする。うや3波24だとして8回ぐらいじゃない。くしゃみする瞬間わかんだ。顔が見た。うん。いい顔したね。大丈夫だよね。ちょっと失礼。いい顔してる。大丈夫だね。肉しゃくない。大丈夫。しゃくした方がいいね。ちょっと待って。寝るでしょ。寝ればいいけどね。これ結構いい枕だね。このドーナツが欲しい。ねんねこちゃんだよ。さっきだ。あけびだ。さっき飲んでんの？飲んだって食べちゃお。大かけ膜が痙攣してんだよ。